皆さんこんにちは、クラントリオンチャンネルバーチャル DK マノリオンです。今回は音声やボーカルのオーディオトラックを別のボーカルや人物、はたまた楽器やドラムなどに差し替えてしまうというソナーワークスの新製品ボイス AI を紹介します。自分の声をこんな感じで加工できてしまうというかなり面白い内容になっています。このボイス AI は買い切り販売のプラグイン、毎月決まった金額を支払うサブスクではなく、時間あたりの変換料を事前に購入するという課金システムになっています。そして誰でも1週間限定の無料トライアル版で12分程度までの変換を試すことができます。例えば自分の声からドラムやメロディーを生成しても数秒、数十秒程度ですから、トライアル版でも十分にその魅力を感じて遊ぶことができると思います。ダウンロード先は概要欄に記載しておきますので、ぜひ試してみてください。ということで今回はボイス AI のダウンロードとインストール方法、そしてその使い方、僕の声をさまざまなサウンドに変換した結果をご紹介します。概要欄記載の URL をクリックするとこのような画面が表示されます。この時点でソナーワークスのアカウントをお持ちでない方は画面右上のログインをクリック、その後サインアップをクリックしてアカウントを作成しておいてください。その後 Get Your 7 Day Free Trial をクリックして、パソコン内の好きな場所にダウンロード後インストールしてください。DAW 上でエフェクトプラグインとしてサウンド ID ボイス AI を立ち上げて、先ほど作成したアカウントでログインをクリックするとアカウントページが表示されるので、スタートトライアルをクリック、アクティベートオンディスデバイスをクリックすれば準備完了です。それではボイス AI の使用方法を説明していきます。ボイシズには自分の声をこんな感じの声質に変換できますよという様々なプリセットが用意されています。男女ともに多くのタイプが揃っていますね。クリエイティブには自分の声をこんな楽器に変換できますよというプリセットが用意されています。ベースやギター、サックスやトランペット、そしてエレクトロニックドラムから生ドラムまで様々な楽器が用意されています。気に入ったプリセットの横のハートマークを押すとお気に入りとしてフェイバリットに登録することができます。使い方は非常に簡単で、まずは自分で録音した音声やボイスサンプルなどを用意します。あとはキャプチャーをクリックして再生し、ボイス AI に読み込ませたらストップを押します。その後好きなプリセットを選択後にスタートプロセッシングをクリックすると、読み込ませた音声を選択したプリセットに変換します。完全に別人になってて面白すぎる。念のため言っておきますが、これらはすべてクラントリオンチャンネルバーチャル DJ マーのリオン一人のボイスとなっております。このように喋っている音声はもちろんですが、歌っているボーカルも変換可能です。きらめくこの世界で無限に広がる僕らの新たな旅が今ここから始まるから、きらめくこの世界で無限に広がる僕らの新たな旅が今ここから始まるから。現時点では英語ベースのエンジンということなんですが、それでもかなりの精度で日本語も変換できていますよね。今後はソナーワークスとメディアインテグレーションの協力で日本語モデルの開発も予定しているとのことですので、さらに期待できますね。それでは次に楽器変換も同じように行ってみましょう。めちゃくちゃ適当に撮った僕の音声と楽器に変換した後のサウンドを聞いてみてください。ドンパドンドンパドンパドンドンパ。
すごくないですか？実際僕も初見でかなり適当に撮った音声なのに、ここまで再現が可能なので、コツをつかめばよりリアルな変換も可能だと思います。インストールや使い方も非常に簡単で、今後さらなる成長が期待できるサービスですので、ぜひ無料トライアル版から試してみてください。ということで、7月4日から国内での取り扱いが始まったばかり。ソナーワークスのボイス AI の紹介いかがでしたでしょうか。とにかく使っていて非常に楽しいプラグインとなっていますので、制作がマンネリ化していたり、何か新しいアイデアが欲しいという方はぜひ使ってみてほしいです。またこんな感じのメロディー思いついたけど、実際ギターやトランペットなどの楽器だとどんな感じになるだろうっていうアイデアを、楽器が弾けない人でも気楽に試せるのがいいですよね。自分の声から出来上がったサウンドということで、それだけで唯一無二ですが、変換した音声を EQ やコンプレッサー、リバーブなどで加工していけば、誰も真似できないクリエイティブなサウンドメイキングが可能になりますので、可能性は無限大です。詳しくは概要欄に記載してありますので、ぜひチェックしてみてください。このチャンネルではこれから DTM を始めようと思っている方や興味のある方、DTM を始めたばかりの作曲初心者の方に向けた情報を発信していますので、ぜひチャンネル登録をしていろいろな動画を見てみてください。ということで、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。